皆さん毎度おおきに、ことのはあかねです。はいどうも、気づいたら1ヶ月以上動画出してませんでした。葵です。なんやかんや色々あって気づいたらサボり癖が完成してたよね。明日やろう明日やろうって言いながら永遠に編集しないやつが。その間ヤフオクでフィギュア買いまくって自国フィギュア何回もつかまされたよ。痛い目にあってもやめられないのもう病気やな。最近は歴代レーシングミクのフィギュア集めにハマってて一覧作って少しずつ集めてるよ。全部で50種類くらいあるけど、とりあえず今のところ8個くらい買ったな。遠征するよりヤフオクで買う方がコスパよくねって思い始めてるけど深く考えないようにしてるからね。金の計算は細かくやるよりざっくりやった方が精神衛生上いいからな。遠征費をフィギュア隊に回した方がコスパいいよ。それを言ったらおしまいや。というわけで今回は一応名古屋編の最終回って名目の動画だよ。本格的に疾走する前にこれだけは終わらせときたいシリーズな。というわけで最初の目的地のココスに着いたよ。ハンバーグ食べてくよ。地味だろ。今ならカルパンとコラボしてるよ。いつの話だよ。本当の目的地は向かいにあるこの声優だからね。声優っていうか声優の中にあるブックオフやな。声優の中にあるブックオフってなんか既視感あるよね。初日に行ったあの当たりブックオフもそういえば声優の中やったな。名古屋ではブックオフ単体より何かと併設されてる方が当たり説あるからね。歩きながら適当にチャリンコあるなーくらいに見てたらなんか偉いもんあったね。トリックの古めのフルカーボンあったけど値札に14万円って書いてたな。古めのフルカーボンってね。うるせえよ。調べたらこれは2012年モデルのマドンってやつらしくて当時の高級ロードらしいね。しかも使ってるコンポがスラムレッドとかだからね。スラムレッドってスラムの最上位グレードやからな。なぜかサドルはスペシャライズドのがついてるけど、まあ売った人が色々いじってたんやろね。これが14万円って実はかなり安いんじゃねえかって感じやな。全部バラして売るだけでも数万ぐらい儲かりそうやなって思ったね。声優の中についでに入ってるブックオフのくせにえらいチャリや。スーカーとかいう見たことも聞いたこともないアニメのフィギュアあって気になって見てたよね。こういうのって大抵名前ぐらいは聞いたことあるんだけど、マジでこれは知らんやつだったな。調べたら一応アマプラで見れるらしいけど評価は微妙だったね。思いつきで作ったアニメあるあるで内容スカスカで女の子がキャッキャしてるだけのやつな。ジャンルは一応モータースポーツってことらしいけど、レビューはひどいで埋まってたね。ダメアニメの特徴ってマイナージャンルに手出したはいいけど、作ってる側の知識が追いついてないんだよな。そのせいでツッコミどころ満載どころか見るに答えなくなるやつね。地味にフィギュアだけは妙にできないいいパターンのやつな。日常とかいうフィギュアだけなぜか高騰してるやつあったね。たまに売ってるのは見るけどこれも2000円とか書いてたな。2000円の1割引きって書いてたよ。箱に板にありってあったけどパッと見どこも変じゃないな。ヤフオクだったらろくに確認もしないで超微流新品未開封とかで売られてるね。届いた後開封済みやんってクレーム入れると問答無用で報復評価入れられるやつな。うちらは文句言いすぎて評価率 80% 切ってるし、なぜかヤフオクから注意勧告の連絡も来たよ。最近アマプラで金モザ全部見たんだけど、なんで日常はプライスあるのに金モザはないんだろうね。絶対こんなのより金モザフィギュアの方が需要あるよな。世界は理不尽にできてるんや。業務のドールが1万6000円とかであってなんか微妙に安って思ったね。ピュアニーモとかいう謎メーカーから出てるドールやな。お姉ちゃんみたいなメーカー名だね。純粋なニートじゃねえよ。ドールって普通3万とか5万とかするしちょっと安く見えるな。ただ白老券が欠品してるって書いてたね。その分さらに 20% オフで実質1万3000円ぐらいで買えるっぽいな。調べたら定価も1万3000円だから欠品中古でようやく当時の値段と同じってことだね。そう思うと結構プレミアついとるんやな。ただドールに手出したらほんま戻れん世界やからね。ドールは沼って言うし足突っ込んだら帰ってこれんやつや。テンスラドリムルの A 賞が2800円のさらに 50% オフって書いてたね。A 賞が2800円でも安いのにそこから半額ってすごいな。半額ってうちらの大好きな言葉だからね。天ぷらじゃなくてテンスラってアニメ見たことないんだけど、フィギュアは売ってるの結構見るね。リゼロと同じくらいよく見かけるな。実質1900円なら買ってもいいかなって思ったけど、隅っこに尻尾折れてますって書いてたね。破損してて1900円はちょっと微妙やな。ぶっちゃけ綺麗にテープ貼り直して新品未開封でヤフオクに出したら売れそうだよね。ヤフオクってこの手の地獄フィギュアがマジで溢れ返ってるしな。テープ20張りとか当たり前で最悪中身すら入ってないのに未開封ですつって売ってるやつもおるよ。こういうの買って貼り直して売ってるやつ絶対おるよね。そういうのにクレーム入れまくると逆にこっちが運営から警告もらう謎世界や。ヤフオクの地獄は今日も平常運転だよ。ツンダモンのプラフィアとかいう要するにプラもあったね。ツンダモンって最近出てきた謎キャラのくせにグッズ展開の速度おかしいよな。新参のくせにプライズフィギュア出てるしポッカレも出てるしこういう謎プラモも出てるからね。他の東北三姉妹はもはやおまけみたいな空気になってるよ。そういえばこの間ゆかりの新フィギュアの情報が武器やからちょろっと出てたな。まだ原型の段階で値段もわからんからなんとも言えんけど、うちらは予約で買うことはないね。その間に古いのが安くなってくれた方がありがたいな。話はそれたけど、このスンラモンプラモは定価4400円って書いてたから一応定価よりは安いね。今月中にキルタンのプラフィアも出るとか書いてたな。あっちは定価6600円らしくて地味に強気な値段してたね。
初音ミクのゴーストが未開封で1600円とか、これはちょっと安いなって思ったね。安いってのもあるけど、自分で本当に未開封かどうか確認できるってこんなにありがたいもんなんやな。ヤフオクの未開封なんて政治家の公約ぐらいの信頼度しかないからね。あいつらの公約達成率って平均3割ぐらいやろ。これするなやだと5000円ぐらいして買い取りでも2000円ぐらいするからね。ちゃんと未開封だし、箱の状態もいいし、これが1600円なら買いだね。見た目はあんまり肉感ないけど安いから、とりあえず確保の典型例や。少し前に出たプライズのゆかりフィギュアが1200円とかであったけど、これ安いんかね。ついに待望のプライズでゆかり登場って感じだったけど、相場がいまいち読めんのよな。定期的にするなやで値段チェックしてるんだけど、ブレッブレってわけわからんね。一番高い時だと3000円超えてたけど、最近は1000円ちょっとで安定してるな。うちら基準なら800円になるまで待ちたいけど、ボイラ実況者としてはさすがに1個は確保しときたいところなんだよね。値段上がってからじゃ絶対買わんしな、ケチやし。ただ敵はレビュー見る限りそこまで良くなさそうなんだよね。寝起きのお姉ちゃんぐらいの見た目だったよ。ハンニャの一歩手前か。そうだよじゃねえよ。いつもの500円フィギュアあんなって思って見てたけど、2.5 次元の誘惑とかいうキャラだね。最近の 2.5 次元ってこういう方向なんやな。一昔前の 2.5 次元ってなんかこういうのじゃなかったよな。気持ち悪いコスプレイヤーのことをふざけて 2.5 次元って呼んでた違いあったね。このフィギュアたまに見かけるけど、どこもこのぐらいの値段やな。この物価高の不景気に500円前後で安定しておいてあるの逆にすごいね。そのぐらいの値段でさっさと処分したいって感じやろ。そんな感じだったね。あそこのブックオフも悪くはなかったけど、初日に行ったブックオフと比べたらだいぶ地味やったな。同じ声優に入ってるのにあの差は何なんだろうね。あのチャリンコだけはすげえなって思ったけどな。それとあそこの声優1階にスガキが入ってるから、そこで小休憩しながらアイスと特製ラーメン大盛り食ったよね。動画にはしてないけど2日で特製ラーメン3杯食ってたよな。宮城にスガキがないからここぞとばかりにカロリー回収してたよ。財布が軽くなって胃袋だけ満たされた旅やな。次は最後のハードオフ向かうよ。そんなわけで名古屋最後のハードオフ島田南ってところに着いたよ。名古屋の数少ないホビーオフも入ってるから期待値はまあまああるぞ。まあ期待値と成果はいつも反比例してるけどね。逆に見た目微妙なところで思いがけない掘り出し物あったりするからな。普段は最後の方飛行機の時間なくて急ぎ足になるけど、今回は珍しく時間余ってるからゆっくり見れるよ。スガキ当てラーメンとアイス食っても余裕あるぐらいやからな。海洋堂のなんかゆるキャングッズあるなって見てたよ。海洋堂ってそもそもまだ存在してるメーカーだったんやな。このメーカーいろんなジャンルに手出しては撤退してるイメージしかないんだよね。大阪行った時は海洋堂博物館とかあったな。これはそんな謎メーカーが出してるやつだけど、プラモなのかフィギュアなのかわからんね。見た感じフィギュアっぽいけどミ塗装で自分で塗れ方式だったな。自分で塗るって難易度高いよね。DIY でペンキ塗るのとはわけが違うし。塗装って基本的に重ね塗りだけど、こういうのもそうなんかね。そもそも知識ゼロだから基本的な流れすらも知らんね。ネプテューヌのパープルハートが4000円であったね。前に水戸のブックオフでも同じやつ見たけど、あっちは未開封で3600円やったな。その時駿河屋では8000円くらいで売られてて、今見たら在庫切れになってたね。8000円でも買うやつがいるってことやろな。世の中広いわ。うちらなら絶対買わないよね。そう考えるとこの4000円もちょっと魅力的に見えてくるね。完全に値札しか見てない思考や。ちなみにこのフィギュア髪留めにブラックライト当てると発光するらしいよ。それ以外の場所まで光ったら嫌やな。何か液体が付着した後のような光り方とかね。さっきのブックオフで1600円であったやつが倍の3300円であったね。ミクのゴーストってやつだけど数キロ離れてるだけで倍の値段違うんやな。こういう差があるからオタショップめくりってやめられないんだよね。あとやっぱりパッと見で安いと思ったやつは大体底値なんだよな。値段で迷ったら買えばあながち間違ってないからね。まあ例外もあるけどな。ヤフオクは迷って買ったらほぼ後悔するし、買わなくても後悔する闇市だよ。もはや後悔するためのサイトって感じや。ミクの古い方のプレミアムフィギュアも3300円って書いてたね。ここはミクフィギュアは3300円で売るっていう独自ルールでもあるんかね。っていうか毎度思うけど、最近のミクのプライスって大体1000円ちょっとで安定してるのに、古いやつは4000円とか高いのは1万円近くするやつもあるよな。しかもレビュー見るとどいつもこいつも同じこと書いてるんだよね。昔よりクオリティが上がったはほぼお決まりの文句や。クオリティ上がったならなんで昔の方が高えんだって話だよ。うちらから見たら最近のはどれも似たような顔しとるやろって思うな。仙台発祥のウェイクアップガールズっていうフィギュアあったね。一応地元が舞台のアニメなんだけど、実は一回も見たことないんだよね。こういうのって地元民より関係ない他県民の方が詳しかったりするんだよな。他のアニメでも思うけど、いわゆる聖地って呼ばれる場所って大体東京周辺とかアクセスのいい地方ばっかりやからな。ウェイクアップガールズも仙台に遊びに来た都会人が見てるイメージあるよ。値段は1100円って書いてたから意外と高えなって感じやな。軽音のロンドンタクシーとかいうプラもあったね。これはいつものメンバーがロンドンに卒業旅行だか修行だか行った映画のやつだね。軽音はアニメタイムズで見たけど、映画だけは別課金でまだ見てないんだよな。キンゴザ映画は2本とも無料で見れたんだけどな。この扱いの差よ。
値段は1650円って書いてたけどペーパークラフト欠品って書いてたね。駿河屋だと未使用品が8000円とかだったから安いっちゃ安いのかもしれんな。映画見ておもろってなってたら買ってたかもしれんけど、今はまだ保留だよ。ガルパンのクソガキフィギュアが1500円であってちょっと安いなって思ったね。一番くじの印象だけど駿河屋だと5000円くらいで買い取りは2000円ぐらいやな。この店はハードオフの値札の下にブックオフの値札貼ってあって、そっちは2500円って書いてたよ。ブックオフからハードオフにジョブチェンジして1000円安くなったんやな。値段だけ見れば買ってもよかったけど、カチューシャはあんまり好きじゃないんだよね。どっちかっていうと取り巻き2人の方が好きだからな。あの2人の保護者感が地味に好きなんだよね。ついでに実はナイスバディのミポリンのやつもあったね。さっきのクソガキは1500円やったけどミポリンも同じ1500円やったな。クソガキは A 賞だけどミポリンは A 賞なんだよね。ミポリンの方が5段ぐらい格上なのに値段同じってどういうことなんやろね。とか言いつつ少しでも高いとそれはそれで文句言うやろ。ちなみに駿河屋見たらむしろミポリンの方が安くて1100円で売ってたよ。ミポリンスタイル良くても人気は貧弱なんか。フィギュアから離れてグッズ見てたけどなんかボ色の変なやつあったね。リンとレンが書かれた玄関マット的なやつだけど、こんなのまでプライズで出てたんやな。500円って書いてたけど玄関マットが500円って考えたら結構安いよね。駿河屋見ると買い取り2200円って書いてたからな。まあこれ買っても使うことは絶対ないけどね。こういうプライスって品質を張ってるから使った瞬間に数日で崩壊するからな。コレクションとして持っとくのが正解だね。使い道はたまに写真撮ってツイッターで自慢するくらいやな。あとこれも珍しいね。クラブ任天堂の非売品カレンダーあったよ。今時の若造は知らんと思うけど、昔は任天堂のゲーム買うとポイント貯まってそれをグッズと交換できたんやで。これはその交換グッズだけど2006年ってもう完全に古だね。うちらもよくポイント貯めて交換してたけど、あの頃のグッズって今プレミアついてるんよな。マリカー8のサントラとか持ってるけど一時期8000円とかしてたもんね。今は落ち着いて5000円ぐらいやけどそれでも結構高い方やな。このカレンダーは1100円でさっきのマットより高いけどかなりレアだと思うよ。そんな感じだったね。これで名古屋は終わりやけど名古屋はほんまに良かったな。名古屋みたいな都会は物価高そうだなって思ってたけど、意外と掘り出し物多かったね。大阪もそうやけど東京より西の都会はまだ希望あるな。東京とかマジでどこ行っても掘り出し物どころか相場通りなものすら見つからないからね。掘り出し物探すならやっぱ大阪名古屋やな。次はまたいつ失踪するかわからないけど気が向いたら投稿していくよ。次の動画までにまた何個フィギュア増えてるかやな。